はい、それでは黒い砂漠やっていきたいと思います。今回はイカダがなんとなんと完成いたしました。結構時間かかりました。なのでちょっとね、初めてイカダで遠くというかどっかに行ってみたいなと思います。そしてイカダの名前はイカダですイカダという名前にしました。ちょっと船がいっぱいあるので、自分のイカダがどこにあるか見えないんですが、行ってみましょう。わあ、操作がめっちゃ難しい。これだってんのかな、進まないあんまりなんか操作方法がよく分かってないんですけど、これどうすれば進むのこれでいいの、これこんなイカダって足遅いの。まあイカダですからね。なんかあれかな、進み方とかあるのかな。進んでるこれ、大丈夫、おっそ、マジで遅いんですけど全然進まないんですけど、一応目印にしたところはあるんですよ。ここがなんかありそうなので行ってみようかなって思うんですけど、あ、ここじゃないね、ここじゃなくてこの先だね。わ、遠いな。ちょっと泳いだ方が早いんじゃないかこれ。帰ってこれる気がしない。全然進まないんですけど、遅いよとりあえず一番近くの島に渡ってみよう。まずはそこからだ。なるほどね、イカダはすごく足が遅いんだね。あ、なんかある。これは、あ、イカダに乗ってる人がいる？え？なんか誰も乗ってないけど、イカダ捨てたのかな？遅いっつって捨てたのかもしんない。これ行って帰ってくるまでに耐久度がなくなってしまいそうな気がする。あ、いいな、普通の船欲しいわ。これはどなたの船なんでしょうか。人の船は乗っちゃダメだよね勝手に乗っちゃダメだよね。イカダ押せ。足遅すぎてイカダ無理。皆様ご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネル登録をよろしくお願いいたします。パソコンの方はこちらのアイコンをクリック、スマホ携帯の方は画面下のボタンをクリックしてチャンネル登録をお願いいたします。